OK？保護者の皆様、大変長らくお待たせいたしました。通信機器のトラブル不具合により、配信が遅くなりました。申し訳ありませんでした。ただいまより令和3年度認定こども園滝尾幼稚園滝尾たんぽぽ園の劇発表会を始めます。最初にあんずいちご組の発表です。あんずいちご組は11匹の猫をします。本日あんず組3名欠席の2名出席、いちご組1名欠席の8名出席の計10名で行います。それでは始めさせていただきます。それではお友達、用意はいいですか？いいですよ。11匹の猫。ある野原の片隅で野良猫の赤ちゃんが生まれました。野良猫はとっても小さくてふわふわしています。小さな野良猫の赤ちゃんは元気かな？お返事が上手にできるかな？お名前を呼んでみましょう。穴井せなさん。はーい。せなちゃん、はーい。できるかな？はーい。あ、お手手上がりました。かわいい白猫さんです。伊勢里海さん。はーい。あ、上手にお手手が上がりました。海ちゃんはかわいい黒猫さんです。そこへ11匹の猫の仲間がやってきました。赤ちゃん猫の後ろに並んで一緒に元気に歌って踊ってくれるみたいですよ。赤ちゃん猫と11匹の野良猫はいつもお腹がペコペコ。そこへひげの長い小さな猫がやってきて
言いました。野良猫たちや、聞くがよ。大きな魚が食べたいか？勇気があるなら言ってごらん。あの山のずーっと向こうに広い広い湖がある。そこに怪物みたいな魚が住んでるわい。11匹の猫は力を合わせて大きな魚を捕まえに行くことにしました。せーの。えいえいほ11匹の猫は出かけました。野を越えて山を越えてどんどん行くと、はるか向こうに湖が見えました。広い大きな海みたいな湖でした。11匹の猫はいかだを作りました。せーの、準備 OK。 そして湖に乗り出したのです。日が暮れて朝が来て、また夜が来て朝が来ました。3日経ちました。島が見えました。猫たちは島に上陸しました。ある日、いきなり飛び出したのです。にゃーこにゃーこにゃーこ。まるで歯が立ちません。どうしよう。なんてすごいやつなんでしょう。せっかく現れた大きな魚を猫たちは捕まえることができませんでした。あんな怪物みたいな魚見たことない。ある猫は勇敢に立ち向かい、足を怪我してしまいました。お腹が空きすぎて具合が悪くなり、点滴をしている猫もいます。体力に自信のある猫、格闘技の経験のある猫は体を鍛えています。また、いつ怪物みたいな魚が現れるか見張りをする猫もいます。何かいい作戦はないかなと頭をひねる猫もいますよ。それでは猫ちゃんたちにお話を聞いてみたいと思います。月ちゃん、どうでしたか？痛いね。痛かったね。まかなくん、どうでしたか？痛いね。お腹が空きすぎましたね。せーの、1、2、1、2、1、2。くーちゃん、どうでしたか？パワーで頑張ってください。りょうくん、どうでしたか？やー。次はゆうじくん、どうしましょうか？はい、見張りを続けよう。
陽和くんどうしましょうか？はい、また見張りを続けて頑張ってください。しほちゃんどうしましょうか？何か言いたくないかな。本当だね。何かいい作戦はないのかな。ある晩のことです。11匹の猫は島の上にいる大きな魚を見つけました。大きな魚は眠っています。11匹の猫は歌を歌いました。昔覚えたねんねこさっしゃれの歌でした。大きな魚はだんだんいびきをかき始めました。虎猫大将はさっとみんなに合図をしました。大きな魚はいかだに引かれていきました。11匹の猫はみんなよだれが出てくるのを我慢していました。我慢しながらみんなで大量節を歌いました。その晩です。湖の上に星空がいっぱいに広がっています。猫たちは魚のことが気になって仕方がありませんでした。そしてみんなちらっちらっと魚を見ました。そのうちに雲が出てきて、星は雲の中に隠れました。湖は真っ暗になりました。大きな大きな海みたいな湖がしーっと静まり返り、誰？どこにいるの？なーにもわからなくなりました。あー、野良猫たち食べちゃった。みんなたぬきのおなか。夢心地の猫も
いちご組のお話遊び11匹の猫を終わります。